Thank you.
まだまだいけますか？私たちは角田バンドクラブ栗原支部代表でやってまいりました。よろしくお願いします。なんか面白いこととかうまいこととか言ってやろうと思って考えてきたけど全部飛んじゃいました。忘れて上を向こうよ歩いてこう大好きなみんなが俺の名前を呼んでいる絶対できるとちょっと見た目通り爽やかないきます。
今日栗原市から朝8時半に家を出て来て、それでここには10時半、ちょうどガソリン入れたり、買い物したりして約2時間で来たんですけど、その来る途中2時間もあるのでいろいろなことを考えてきたんですが、ここで一発ちょっと練習も何もなく KBC のメンバーとコラボレーションしたいかなと思います。それで今年はちょっと対バンできないのが残念だった司会の大輔君、はい、それでちょっと本気で今日もリハと本番が一緒なので多分バラバラになると思うんですけど、皆さんの心優しい笑顔で見送ってください。カンペは許してください。カンペは許してください。「
ってました。ほんまや、やばい、電池がやばい。さて、アンコールじゃなくて最後の曲です。あれあれ待ってるよ。この名前覚えてくださいね。